こんばんは。今日も見てくださりありがとうございます。今日は焼くだけ簡単ステーキの夕飯です。ニンニクオイルを作ります。とニンニクは薄くスライスしてオリーブオイルを適量入れて弱火かな、うん、弱火でじっくり香りを移していきます。オイルの方に。でこんな感じで少しプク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 っとしてきたら焦げないように温度を調整してニンニクオイルを作っていきます。うちは300ワット、火力は300ワットでしてます。でニンニクにも火が通ってなんだっけ、オイルの方にもニンニクの香りが十分に移ったら油を切ってニンニクを取り上げてオイルと分けて置いときます。で、付け合わせの野菜を焼くのにさっき作ったニンニクオイルを塗っていきます。で奥に見える鉄板の方にもニンニクオイルを引いてあります。で十分に温まったらナスを焼いていきます。で裏返してまた焼いていきます。もうねこのねしましま模様がたまらなく好きです。分かってくれる人いるかな。でナスが焼けたら今度はお肉を焼いていくので残ってたニンニクオイルを全体にダバッと垂らして肉を焼いていきます。ニンニクオイルを使うとすごいお肉も美味しくなります。はい、肉ドーンドーンドン、あと1枚ドーンと、はい、乗せます。で、裏返します。このしましま模様たまらんです。はい、で、子供たち用はしっかり火を通したいので子供たちは結構しっかりめに焼きます。で大人用はレアで、私も主人もレアが好きなのでレアで焼いてます。でこの、もやしと付け合わせ野菜のもやしとコーンはあらかじめもうレンチにしておきました。で鉄板に1人分ずつ蒸していきます。でこれ思った、あのね、ガスの時ってごとくに1個しか乗らないじゃないですか、鉄板が。でも IH だったら無理やり感がちょっとあるけど4枚同時に調理ができてすごい便利だなと思いました。でここでも子供たちの方に火が通るように結構しっかり焼きます。子供たちはちょっとねレアは苦手なの で大人ののはもう、血が滴るぐらいのレアが好きです。でもね、これも鉄板なのでここからも火が十分通っていくので、で、さっきニンニクオイルを作ってた時のニンニクをドカンとのして、ニンニク美味しいですよね、ドカンとのしていきます。でね、もう今日はタレは作らなかった。タレ？ソース？ソースは作らずに焼肉のタレで手抜きです。
焼肉のタレでも十分美味しいです、はい、今日はこんな感じの夕飯でした。最後まで見てくださりありがとうございます。チャンネル登録してもらえると嬉しいです。でインスタとブログもやってるので概要欄にリンク貼ってるのでよかったらそちらの方もフォローしてもらえるとなお嬉しいです。以上です。ではではバイバイ。